こちらには本日市場第一部銘柄に指定されました証券コード7596、株式会社ウォリキの代表取締役社長中田正明さんおいでいただいています。中田さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。一部指定おめでとうございます。ありがとうございます。お気持ちは？はい、当社はですね、平成15年に、東証2部に、上場いたしました。それから約12年、経っておりまして、相当に長かったなという印象がございます。しかしながら、直近売上が厳しかった時期から全社員一丸となって改革をした効果が、出てきまして、その結果今日を迎えたのかなという部分にあります。その思いから大変嬉しい思いがあると同時に、やはり東証一部上場ということで、厳しいステージに立ったという思いもあります。身が引き締まる思いでございます。その厳しい、そして新しいステージに立ったウォリキという会社なんですけれども、まあ、お名前からするとお魚屋さんというのが分かってくるんですけれども、はい、まあ、業務内容についてですね、はい、お話しいただけますか。はい、当社の業務内容でございますが、大きく3つございます。小売事業、飲食事業、卸売事業と3つございます。その中で小売事業が当社の主力の事業でございます。売上高の構成比でいきますと 80% を超えている事業でございます。その小売事業の内容でございますが、当社はいわゆる百貨店ですとか駅ビル、またショッピングセンター、スーパーマーケット等々の鮮魚売り場にテナントとして出店をしている会社でございます。その中の鮮魚販売の特徴でございますが、当日に築地市場で仕入れた商品を当日売り切るということを基本とした販売政策をとっております。またその築地市場からの強い仕入れ力、情報力を背景とした低価格を実現し、お客様に喜んでいただいております。その鮮度の良い商品、また旬を提供する対面販売コーナーというのを設置しております。当社ではエキサイティングコーナーと言っておりますが、お客様の調理また加工等々のご要望に対応しているコーナーでございます。そちらで安心安全満足を提供しているというような形になります。また併設しているテイクアウト寿司のコーナーがございますが、やはり鮮魚専門店の強みを生かしまして、築地直送の生ネタや旬の魚を使用した特に江戸前寿司を中心に提供をしております。基本的に先ほどから申したように鮮魚販売の方に併設した店舗が多くございますが、直近に関しましては駅ビル、駅中への単独出店等々も展開をしております。続きまして飲食事業でございます。構成比としては 3% ほどの事業でございますが、居酒屋、寿司店というような業態で、やはり築地直送の旬の魚のメニューをメインとした寿司、またつまみ、また本格的なお酒、焼酎等々を用意してお客様に喜んでいただいております。3つ目の事業としまして、卸売事業がございます。構成比としては 16% を超える事業でございます。こちらの事業としましては2つの子会社がございます。ウォリキフレッシュインクといいまして、米国のニュージャージー州に本社を構える会社でございます。こちらに関しましては米国のスーパー、特にオーガニック高級スーパーと言われるような企業に対して主に寿司ネタを提供している会社でございます。寿司ネタ、特にサーモンやマグロ、また関連商材といたしまして米、酢、わさびといったものも納めしております。こちらの事業に関しては設立後拡大の一途をたどっている成長性が著しい事業であるというふうに見込んでおります。また太田ウォリキという子会社が日本にございますが、こちらは
食品の地域スーパーマーケットへの商品供給をしている事業でございます。アメリカの事業は面白そうですね。和食ブームでもありますからね。はい、そして業績の方のお話を伺っていきたいと思います。私の方から今27年3月期のですね、予想をご紹介します。売上高で277億円、これは前期比 4.2% 増、営業利益13億1000万円、これは 0.5% 増、増収増益を見込んでいらっしゃるということですね。順調に拡大しているという、そんな流れでしょうか。はい、順調に推移しているというふうに思っております。はい、ここのグラフにはですね、先行きの中期経営計画の目標数字もここに掲げていただいています。2016年度ですから17年3月期には売上高で350億円、営業利益で22億5000万円ということですから、かなり意欲的な計画をお持ちなんですね。はい、はい、こちらに関しましては、このグラフをご覧になってお分かりの通りでございますが、2010年度、ボトムとしまして右肩上がりに成長を、遂げているのがご覧になっていただけるかと、思います。はい、その部分では今意欲的というお話がございましたが、この、改革を、していく中で商品戦略、販売戦略、また成長戦略というようなものの基盤整備を行ってきまして、その辺のところが整ってきたというふうに考えておりまして、今後さらに成長していく基盤が出来上がったかなというふうに考えております。まあ、飛躍の時期を迎えているということですね。はい、それでは御社魚力の、特徴、そして強みといった点をご紹介ください。はい、強みとしましては、まずこちらに挙げた商品戦略の強み、販売戦略の強み、またそれを支える仕組みの強みというのがございます。まず商品戦略に関してですが、こちらは商品の調達力でございます。当社は築地から直接競りに参加し、売参権というのを最大限に活用しまして仕入れを行っております。こちらが最大の強みであるかなというふうに思ってます。また全国各地からの産地ネットワーク、また大手の養殖業者からと、資本業務提携をいたしまして、安心安全な魚の確保に努めております。また海外仕入れネットワークの確立も図られておりますので、この商品戦略、こちらが強みであるというふうに考えております。また販売戦略でございます。販売力、加工技術力、接客力、その辺のところが当社の強みであるというふうに考えておりまして、旬の生魚の品揃え、またお客様への調理加工へのご要望にお応えする、対応、またお客様に商品説明、料理提案等々できる丁寧な接客、この辺のところが当社の特徴、強みであるというふうに思います。またそれを支える仕組みでございますが、食の安全への取り組みというところでございますが、品質管理室、また教育体制、また法令遵守というような体制を敷くべく、定期的な研修を行ってその習得に努めている部分が強みであるというふうに思っております。そして店舗展開もですね、はい、お話しいただきますか。はい、今申し上げた強みを生かしまして店舗展開ができているところが強みであるというふうに考えております。首都圏の集客力の高い駅ビル、百貨店を中心にドミナントの出店をできているというのが当社の強みであるというふうに思っております。首都圏中心にドミナント展開、はい、あですね。そしてさらに、先ほどの中期計画、意欲的な数字のご紹介いただきましたけど、はい、今後の展開ですね。はい、当社がやはり成長戦略をしていくには、やはり積極的な出店が不可欠であるというふうに思っております。ですから主たる事業の拡大強化が必要でございまして、こちらにある通り来年度以降15店舗11店舗と積極的な出店を図っていきます。また寿司のテイクアウトの専門店ということでは、新しい業態としまして、日本和と洋の融合をした寿司店の展開を積極的に図っていきたいというふうに思っております。また
海外子会社、業用がどんどん拡大しております。こちらの方に関しましても和食ブーム、健康ブームに乗って拡大をし続けていきたいというふうに考えております。また最後に M&A の推進でございますが、既存事業、こちらの方のますますの拡大を図りたいとともに、新規事業、総菜等々の事業の推進を図っていきたいというふうに思っております。はい、和と洋の折衷とかですね、海外展開とか、はい、まあ、風向きが非常にいいんですね、今のこの業界自体がですね。はい、まあ、そうすると新しい試みもどんどんできていくということですか。はい、そう思っております。まあ、楽しみで、です。まあ、今番組を見ていただいてます視聴者の方、投資家、株主の皆さんにですね、最後に力強いメッセージを、はい、こちらにお願いいたします。はい、当社はこれからますます収益性の確保、成長性の確保に向けて企業価値の向上に努めてまいりたいと思っております。本日東証一部上場を果たしましたが、投資家の皆様のご期待に添えるよう全社員一丸となってこれからも邁進してまいりますので、ご指導をよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございました。こちらではですね、本日市場第一部銘柄に指定されました証券コード7596魚力の中田正明代表取締役社長においでいただきました。中田さん、どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。